本画変画の本画トーク。せーの、本画変画でーす。さて、本日のお題は、それぞれの第一印象は、まず恥ずかしいね。聞いてみて恥ずかしい。初めて会った確か入学式の、ね、机が隣だったんで教室。ええ、あれケイイチだったの？え、あれヨウちゃんじゃないの？違う。ケイイチだったの？めっちゃ覚えてる。隣でお弁当渡されたよね。そう。で、なんか普通に美人だしなぐらいで持ってて。ちょっとこう。そうでしょ。うん。ああ。なんか。なるほどね。やっぱ怖いよね。ジョニー・ヨシコはなんだっけな、デビューかなんか。はい、一緒に出てたよね。あ、出たね。リハーサルが初めて。ね。へえ。でなんかテニスもそうなって。おお。運動やってそうになっちゃった。ああ。感じ。うん。まあそういう感じだったよね。感じだった最初。うん、最初は。なる感じでした。でしたね。じゃあ、そうやね。ヨシコさん。あ、ヨシコさん。ケイチはどこが最初だったのか思い出せないんだけど、覚えてるのはあのヒストリーっていうすごいでかい場所でやる授業の端っこの方にケイチが座ってて、見たことないヒストリーでケイチを。で、あのその時あのお姉の友達がいたんですけど、その友達がケイチにケイチケイってやってる第一印象ですね。なんかうちのイメージだとちびまる子ちゃんのあの子、あのサッカーやってる、サッカーやってる2人組のどちらかの印象にすごく近い。わかるわ。なんか顔はあのはっきりとは思い出せないけどでもなんかサッカーやってそうなケイチみたいな。なるほど。はい。でフェイは入学式直後のなんかドラマーたちだけで円形になってなんか喋り始めるやつがあって、それでフェイとザ・バンドマンなゴロちゃんが横にいてめっちゃ喋ってて、一応覚えてる私も。そう。でもその2人がもう明らかになんかバンドマンバンドマンすぎてそうだったんだ。めっちゃ怖かった。私怖がられてるわ。すでに怖いのよ。私はケイチくんに関しては本当記憶ないよね。なんかその岡田くんっていたじゃん。うんうんうん。岡田くんにそのお姉の友達があの岡田くんってやってたから、その横にいたサブメンバーみたいな感じだったんだけど、まあ、別に話しかけないなって感じ でたまたま飲み会のお席で隣にいるなって思ったから、名前何って聞いたの。そう、こうだったね。あれ怖いよね。上から来んだ。え、名前なんて言うの？聞いといてなんかさ、みたいな。大した大した興味なさそうにさ。名前なんて言うのって言って、で、俺ケイチって言われて、ケイチふんみたいな。なんかめっちゃ普通の名前だなみたいな。それで終わったんだ。そう。最初。いやでも意気投合したのは渋谷に一緒に帰った時、なんか帰り道が一緒だった時に、意外とあ、この子私と似てるところあるみたいなのを感じて、うえみたいななって、であのソファーを組み立ててもらって、あの印象がめっちゃ良くなった。良くなった、別に悪くはなかったんだけど、てか知らない人から興味を持つ人になったみたいな感じだった。でヨシコはその入学式の時覚えてんだよ。なんか女子、まずドラムの女子が3人しかいなかったから、なんかめっちゃちっちゃい子と私とめっちゃでかい子みたいな感じで、でかい子がヨシコで、あのグレーだったよね髪の毛。あ、グレーだった。で、うちすごいしたい髪色だったから、めっちゃ可愛いやん子みたいな、なんかいいなあの髪色みたいな。でも話しかける勇気はないんだけど、初めて話したのが多分そのヒストリーで、ヨシコにあれでしょ、フェイちゃんでしょ
って話しかけられて、あれでしょって思ってうんって言ってよろしくみたいな。でそっから関わり始めて、あ、めっちゃふわふわしてる子だなみたいな。え、じゃあ最初結構強い感じだったってこと？うん、割と。でもあのさ、入学前のさ、あったじゃん、ドラムの中で、あちら、はいはい、でその先生が一緒だったんだけど、その先生になんかあのフェインと同じ学年で同じコースにあの俺のもう一人の教え子が入るよみたいな感じで、で何回かすれ違ってたじゃん、その1年ぐらいさ、うんうんうん、私のレッスンの後に多分よしこがレッスンだったんだけど、その時のよしこが芋すぎて、マジ芋の、スカートめっちゃ長いし制服できたの、私は多分バンドマンみたいな格好できたんだけど制服できてて、でもなんか髪の毛とかもめっちゃうんみたいな感じだったから、あー多分仲良くなれないですねって話してたんだけど、めっちゃ親友になっちゃいましたっていう感じでした。よっしゃ、イエーイ